こんにちは、ポンコツです。私はマリンアクア、水槽2つ、淡水ボトルアクア1つ、海水ボトルアクア1つ、サンショウウオ3匹、ハムスター2匹を飼育しています。その中でも海水水槽にドハマりし、めちゃくちゃ海藻を増やし続けた結果、なんとコーラルフリークスという雑誌の取材を受けて、私の水槽を表紙に選んでいただいたりもしました。前から周りの方から結構マリンアクアって難しいんじゃないの、やってみたいけど大変そうなんて言われることが多いので、ズボラでポンコツな私でもできてる。マリンアクアはそんなにハードル高くない。海の生き物ってとってもキュートなんてことを、このチャンネルで伝えていけたらいいなと思います。ただ私が基本ポンコツなので、ヒーターの故障やコンセント入れ忘れたりして全滅させたことも何度かあります。もはや死神低予算でやっているので、他のマリンアクアリスト様のような産後一杯のビカビカ水槽ではありませんが、海藻水槽も素敵だなと言ってもらえるように頑張ります。他にもちょいちょい行ってる海傘や、ガンになっちゃったハムスターと新入りハムや、サンショウウオの飼育なんかも上げていく予定です。むしろ今のところサンショウウオばっかり頑張って編集するので、チャンネル登録、コメント、よろしくお願いします。